こんにちは。突然ですけど皆さんは地球を破壊したいと思ったことがあると思うんですが、お手頃ではないですよね。そこで思いついたんですよね。この洗濯機の中に地球ゴミを入れてぐちゃぐちゃに混ぜれば地球を破壊できると思ったんですよね。そうと決まれば早速実験していきます。さあ行くぞ。回れば哀れメリーゴーランド、回れば哀れメリーゴーランド。マシン部みたいですね。できたものがこれなんですよね。マシン部です。チャンネル登録してね。